そうだね。出来上がってないからね。まだ粘土土が多分混ざってる。でも取れないでしょ、粘土土になって。あ、いや、それをなんかいろいろ混ぜていくとだんだん土壌改良で。もう本当はもうちょっと広げたいんですよ。石とかもさ、徐々に取っていきたいけどさ、なんか遠くにやんないと絶対また入っちゃいそうで。カチカチだな。
そう、まあ、枯葉もちょっとまたってなったな。幅がね。全部に山って上がるないよ。やってみる。あ、切る。ハサミない。まあ、なかったらある分だけ。おお、いいじゃん、いいじゃん。あ